バイオリンって同じ楽器とは思えないほど音色が違いますよね。プロの奏者と初心者では明らかに音が違う。その秘密は何だと思いますか？実はバイオリンの音色を決める要素はツルの素材だけではありません。弓の毛の質、弓をツルに当てる角度、ツルを押さえる指の力加減、さらには楽器本体の木材の年数が関係しています。ストラディバリウスという400年前のバイオリンが数億円で取引されるのも、その木材の共鳴が完璧だからなんです。つまり、バイオリンの音色の違いは、奏者の技術と楽器の歴史が生み出す、唯一無二の芸術作品だったんです。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。他にも、哲学の処方箋365もやってます。見てね。リンクはコメントをチェック。